昨日僕がですね、動画にしたですね、MC 白玉っていう人がですね、またなんかいろいろ暴露されてとんでもないことになってるんで、まあ、今回はね、その件について取り扱っていこうかなと思います。初めての人もいるということで、僕なりに1から10まとめてみました。白玉事件 !1、ポケ仮面がですね、アンチトツマチというものを配信をしていまして、するとですね、そのトツマチに、まあ、暴露が来ます。その暴露内容っていうのが、MC 白玉、ジポ内容ということで、去年の6月、MC 白玉と付き合っていて、で、MC 白玉はその子が17歳と分かっていながらもですね、手を出してしまったと。親にも了承を得ていたと言っていたが、実は確実な了承は取っておらず、もう普通に、まあ、ジポってしまうと。で、この学生証の写真をなんでもらっていたかというと、まあ、信用を得るためと、あと、ま、ちょっと脅せたらいいかな、みたいな気持ちもあって、女の子から学生証ももらっていたらしい。まあ、未成年の女性とですね、いかがわしい画像を送り合っていたということで、ちょっといちいちな画像をですね、MC 白玉さんが女の子に送っていたんですよ。この後の経緯です。その後は配信で MC 白玉本人を呼び事実確認をしたところ手を出したのは事実と認めました。そこでは反省すると発言して枠が終了したと。こっからです。問題なのはその後 MC 白玉の知り合いの配信者のところでいろいろ世に出ていない暴露が出まくるということで、まあ、女の子も上がってですね、白玉本人も上がってですね、まあ話をするみたいな流れになったんですよ。でその中ねいろいろ出てない内容が、まあ、ポロポロ出てきてしまうと。なぜ女の子が暴露することになったのか。自分は配信頑張りたいということ、そして彼女を1年は作らないことを約束する。だが女は彼女がいるという根拠があるため今回の暴露に繋がったらしいんですよ。まあ、なんか別れる時に約束をしたらしいの。彼女1年作らないことも約束してたらしいんですよ。まあ、でも別れた直後 MC 白玉がなんか別の彼女作ってるんじゃないかみたいな、なんかその子なりの根拠があったらしくて、なんかモヤモヤしちゃって暴露するみたいな。でこれに対して MC 白玉は女性と話したりはあったが性的なものはなかったと、まあ、否定すると。本当に好きで付き合ってたのか。これに対して白玉は活動頑張りたいため別れたことは事実と、正直ずっと一緒にいれるほどの関係ではなかったと。女に言っていた言葉は気を使った言葉だったってことで、まあ、女の子のこうなんか弱いところでこうなんかこういろいろ優しい言葉をかけたんだけど、まあそれはなんかただ気を使っただけの言葉だったよと。別れる時に学生証は消したと言われた。だが持っているとなんとポケ仮面の配信で、まあ、発言してたんですよ。自枠で晒そうかなと言った脅しのようなネタの内容があるよみたいな感じのことも言ってたんだって。白玉の配信で俺の配信が終わった後に MC 白玉は配信上では所持してると言ったが本当は持ってないし削除済みということで、まあ、今現在は女の子の学生証の写真は、まあ、一切持ってないよと。真剣な考えの上での交際であったことは信じてほしい。配信上での声で思うことがあったなら本当に申し訳ない。彼女についてもそう思わせるようなことがあったならごめんなさいと。なんと別れた後にエロイプしてますこの人。なんとそのねタマクの配信ね、白玉がこういう発言しました。同意で付き合ったのに何、別れる時に俺から何もないか聞いたよねと発言。まあ、それに対し女性は、でも彼女問題がその後にいろいろ出てきたからと返す。その瞬間にですね、もういい、こんな人生いらねえ、未練たらたら女がよと無事切れて、赤をすべて消して配信者を辞める宣言をして逃亡ということで、ちゃんと消えてます。なんか、もっとやばい内容が出てまして、テイコインは8月、2泊3日で5、6回すべて中出しということで、僕の配信にゴムしてたって言ってたんだけど、もう実際してなかったらしいのね。で、付き合った期間は6月下旬から9月下旬と。9月下旬以降も、女とエロイプ。まあ、その別れた彼女さんとね。で、6月下旬、9月下旬までの間に総合的に下半身の写真や、こう、まあ、胸のね、写真を送り合っていたということで、中出しした後のピル代は女性の自腹だったらしいです。こういう時系列がいっぱい出ちゃって、MC 白玉さんもう闇に闇散らかすと。アカウントを消した後白玉さんからディスコにですねポケ画面のあの闇チャットが来るんですよ。ごめんなさい、身勝手で誠に申し訳ないのですが命を絶つことにしました。ポケ画面くんのことは本当に尊敬してるしこれからも頑張ってほしいです。こんな身勝手な言葉となってしまい申し訳ありませんということで、まあ、この被害者の女性が、まあ、まだね MC 白玉が認めてないことがあるらしいんですよ。まあ、それを素直に認めて謝罪してくれれば被害者の女性はもうそれで十分ということで、まあ、早速今からですね被害者の女性も配信を見てるということで MC 白玉さんと通話して事実確認を取っていこうかなと思います。今のうちにチャンネル登録。まあゆっくり話していきましょう。はい、まず一個一個事実確認をしたいんですけども、はい、まあ昨日自保したことは認めてくれたじゃないですか。はい、はい、しました。で親のこととかも全部話してくれたじゃないですか。はい、はい、まあその後にね、まあタワクの配信者のところでいろいろね女の子と話し合いをしていろんな話が出たということで、まあ真っ先に気になったのが昨日僕に対してゴムしてたって言ってたんですけど、実際やった時は生でしたんですか。申し訳ないです、保身のために嘘をつきました。ああ、じゃあ実際生でエッチしたんですね。
はい。ちなみに違うことは違うってちゃんと言ってくださいね。なんか自暴自棄になって全部認めようっていうのやめてくださいね。はい。そういうの嫌なんで。女性と別れたんだけども、別れた女性とエロイプしたのも事実ですか？はい、事実です。申し訳ないです。したことは覚えているんですが、うん、きっかけや理由は覚えていません。はいはい。まあでもしたのは覚えてるってことですね。まあ6月下旬が9月下旬まで、もうお互いに総合的に下半身の写真や胸の写真を送り合っていたということで、それも事実ですか？はい、間違いないです。それも事実と。ピル代は女性に払わせたってのも事実ですか？一度僕が払うかという話があったんですが、うん、向こうは引き下がって、それを許してしまいました。申し訳ないです。なるほどね。で、別れるきっかけが、自分は配信頑張りたいという理由と、1年間彼女は作らないってことを約束したっていうのはあるんですけど、それも事実ですか？はい、事実です。じゃあ、まあ、いろいろ話した上で、あなたが、なんか認めてないみたいな話を女性がしてるんですよ。はい、認めてないに対して、なんか何を認めてないんですかって女性に聞いたらね、なんか女性が文面で、認めてほしいことは本人に伝えているので、本人から自主的に言うのを私は望んでいますということで、実際に女性からなんか来ました？この女性から、過去に学生証の画像をいただいたことがあって、はい。で、関わりが終わった際に削除すると約束したんですが、自白上で学生証を持っていると発言したことに対し、この女性としては脅しに感じ取ってしまい、ノリだろうとなんだろうと言っていいことと悪いことで、ちょっと悪いことを言ってしまったことに関して、学生証の画像は、まあ、本当に今持っていないんですが、この発言でちょっとこの女性の方に対して、ちょっと不快な思いをさせてしまったことに関しては、誠に申し訳ありません。では、私が言ったことが全部嘘だとか、自白で入ってたのは何でしょうかとおっしゃられています。僕はすごく人間として未熟で、自分の嘘がバレそうになったりしたら、言い回しとか、言葉で逃げて、自分の人生怠けていた部分が、皆様にご迷惑をおかけした形になり、くだらないプライドのために、この方を嘘つき呼ばわりして、一番その大人として未成年に対してすべきではないことをしましたことを本当にこちらの方に本当にお詫び申し上げたいです。単純に僕思ったんですけど、はい、ダサいっすよやってること、はい、本当に散々晒してきてね、なんかいざ自分が晒されたらそういう逃げ方するのダサいで、死ぬとかどうかもそうですけど、向き合えって。あの時コロナでどうこうでした、関係ないんすよ。で、あなたが今まで人晒してたらさ、分かるでしょ、そういうことしちゃいけないっていうのはね。はい、十分分かりました。でも十分分かってないから、ああいう開き直りの行動取れちゃったんだよ。ちゃんと反省をしてやるっていうのを決めた上でさ、活動すればよかったじゃないですか。認識と自己管理が本当に甘かったです、うん、ね。と死んで全部終わらせようとすんなよ。死ぬに死にたいです。いや、しんどいのは女の子の方なんだよ。好きで最初付き合ってたのに、散々お前はひどい対応してさ、女の子狂言扱いしてたわけでしょ。だから女の子がタワクラ上がってさ、あなたのこといろいろ言うわけじゃんよ。自業自得だと思います。少なからずあなた30じゃないですか。いろいろ人生経験積んできたでしょ、はい、あの対応はないよ。申し訳ありません。活動者も引退すんなよ。だって引退って逃げじゃないですか。だって引退したら終わりですよ、あなたその時点で。これからも叩かれ続けてもやれ。僕もね、やらかした身なんで人のこと言えないんですけど一人二人はいたでしょ、あなたを止めてくれる人とか。人の優しさに気づけなくって、お恥ずかしい限りです。最後に確認したいことがあるんですが、好きで付き合ってたのではないという発言はどういうことでしょう。私は結婚だとか子供だとかそういう言葉をかけられ、あなたをずっと好きだったんですが、そこのところはどうなんでしょう。意味がわからないのですかということで、配信上でプチルのプライドのために配信上で嘘をつきました。好きで付き合っていたことは事実です。嘘だとしても学生証を晒すだとか、私が全部悪いだとか、好きでもなかったこととか言うべきではないと思います。その配信を聞いてより傷ついてるのを考えてください。白玉先生、あなたが今まで発言したことの内容とかも全部踏まえて、この女性に言うことありますか。今回私の身勝手な行動や言葉によって、まあ、本来傷つくべきではない方を傷つけてしまい、保身に走り、この女性をはじめとした多くの方にもご迷惑をおかけして誠に申し訳ありませんでした。私は引退させたいだとか殺したいだとか訴えたいとかそういう意思でこの話をさせてもらってではないので、勝手に警察に行ってだとかの話を進めないでいただきたいです。警察を考えてないです。私は白玉さんにはこれからも配信をリスナーの方とかのために続けていただきたいです。優しい。じゃあ女の子的にはこのまま配信を、まあ、反省をし続けながら続けてほしいってことでよろしいですか。はい、今後配信私は頑張っていただきたいと願ってます。うわ、白玉先生、これも正直に言ってほしいんですけど、今まだ繋がってるリスナーいますよね。おそらく LINE ではいると思います。あ、いますよね。その子たちには何もしてない。はい、本当に何もしていません。信用しますよ。はい、何人繋がってんの LINE。 一人です。一人いるんだね、繋がってるリスナー。はい、います。その子は付き合ってるの。いえ、付き合っていません。俺本当にさ、なんか暴露してと思うんだけどさ、なんかその仲出しするやつの気が知れないんだけど、17歳の子が妊娠しておろすってなって、もう赤ちゃんできない体になったらどうするんですか。申し訳ないです。申し訳ないじゃなくて、どうするんですか。今言葉出ないやろ。
なあ、そういうことなんだよ。30だろ？なんで赤ちゃんできたことのことも考えないんですか？しかも女の子の事情知っててでしょ？家庭の事情。なんか自分がどうのこうのの病気だからって片付く話じゃないですよ。病気のせいにして逃げんなよ、はい、判断できるんだから。そういう配信してる時点で自分に関しては強く言えない人間ですよ。僕もやらかした人間なんで。でもあれほどあなたはアフターケア自分はできるとか言ってた人ができてなかったり、今まで自分が配信で話した発言と真逆のことをしていたり、女の子に対しての対応も全部含めて、なんかそういう配信を見てたからこそ俺は悲しいですよね、普通にね。なんか女の子と9月下旬まで付き合ってて、もう一人の LINE で繋がってる女の子と秋頃まで好き好き言ってたってことは何？付き合ってた時の他の女性と好き好きしてたってことですか？そうなると思います。え、浮気ってこと？おそらく実際の行為には至ってないんですけども、多分別れる前くらいで、多分もうその時だったと思うので申し訳ないです。言い方的にじゃあ飽きたってこと？感じ悪い言い方になってしまうと思うんですが。だって女性最低ですね。これから虚言吐かないように努力してくださいね。まあ被害者の女の子がこれ以上は大丈夫って発言をしているんで、僕からできるのはこれ以上なんですけども、被害者の女の子、これ解決ということでよろしいですか？はい、大丈夫ですということ。人間性の未熟さが招いた結果ですので、本当に皆様のご期待に応えることができない形になってしまって申し訳なかったです。死ぬやめてください。もう死ねば解決する話じゃないんで、生きてください。生きて叩かれながら活動してください。で、他者に対して死ぬって言葉を使わないでください。そう、脅しだから、一種の。生きて償って活動やっていきましょう。はい、すいません。メンヘラおじさんね、わかった。30のメンヘラおじさん、すいませんでした。本当にありがとうございました。すいません、お時間いただき申し訳ないです。いや、大丈夫です。